愛知県名古屋市より参りました弥生と申します。今年のテーマは尾張三英傑、織田信長、豊臣秀吉、徳川家康。名古屋の地英傑行列にて今なお受け継がれるその志、尾張名古屋に刻まれしその魂を演舞にて表現いたします。それでは皆様どうぞよろしくお願いいたします。あ、また。終わり